今何を見ていた？あなたの夢を見た。優しさにやられた。あの人の木陰で今何を見ていた？あなたの影を見た。優しさに震えた。あの腕の中で置き去りにした以上探しに帰ってぬくもり満ちた感情今呼び覚まして凍えた心が愛に溶けてゆく花の咲く季節が戻って